はい、それではですね、まだ時間が早いので、とりあえずね、ご飯食べようかなということでですね、この間大阪行った時に、なんか大阪限定のなんかラーメン、こちら、大阪ラーメンっていうのと、これは全体的かな、大阪限定とは書いてないけども、日清の特盛りっていうのをいただいたので、どちらかね、ちょっとお昼ご飯に食べようかなと。やっぱりこれかな、大阪王将協力ということで、ラーメンいきますか。ラーメン。ということでね、お腹ちょっとね、小腹すくでしょう。もう3時だけど。なので、このね、雨が止むまで、とりあえずお腹すいたらラーメン食おうかと。この間大阪行った時に、大将にもらったラーメンでございます。あとね、日清のどん兵衛特盛りというのがあるので、どっち食べようかなと思ったんですけど、やっぱりね、大阪でしょう。大阪。なので、これをね、今、ちょっとお湯沸かして、いただきましょうか。ね、この間大阪行った時にね、もらったやつを食べちゃうよ。ね、いつの間にか用意してる時に、もう、あれが終わってて、キャスが、あれだね、終わってるんだね。うん。知らなかったよ。なので、ちょっとお湯沸かしてね、いただきましょうか。そう、ご覧の各社の提供でね、お送りしてますから、こっちと座りが悪いの。よし。でね、新しいコーヒー持ってきましたよ。小川コーヒーのブルーマウンテン。これでね、また次はね、ブルーマウンテンをしばらく飲んでみようかなと思っております。ね、これうまいんだよ、小川コーヒーのやつが。これは何？西日本味なの？これだよね、西日本って書いてないよ。特盛りきつねうどん。どこに E とか W とか書いたんだろう。ラベルの端、W って書いてある。 W ってここにちっちゃく W っていうのが書いてあります。これのことなんだ。へえ。ちょっと甘めな感じなの？それ楽しみだね。なかなか関東で食うことないからね。まだ西日本のね、どん兵衛食べてないんだよね。だからちょっと食べるのが楽しみです。で、ないから、そうなかったから、これこの間ね、藤本さんにね、これをもらったんですよ。不思議クロスっていうので、この不思議クロスっていうのはなんか水でキュッて絞れば、拭けばね、あれみたい綺麗になるという感じなので、これキッチンペーパーの代わりにちょっと使おうかなと。はい、なのでちょっと今日はどっちでもね、炊事場があるから、洗い物はできると思うんですけども、一応これでね、ちょっと使わせていただきたいと思います。ささっと拭くときにね。なのでこれ絞っときゃいいのか。なんか絞ってって言ってたからね。一回、結構分厚いんだね、これ。こういうなんか感じの台拭きみたいな感じになってて、絞ってから使ってくださいと。あとはもう多分綺麗になって、で明日どっちにしてもね、炊事場でまた綺麗にはするんですけど、一応これ今日と使わせていただきます。さあ、お湯沸いた。お湯沸いたので、とりあえずはお昼ご飯にラーメン食おう。アマゾンネット共有ってみると西とか東とか超えるんですね。ピーナッツ流れ星。最初はちょっと洗剤入れると綺麗になります。洗剤入れると綺麗になる。了解。高杉朝日さん、大阪ラーメン食べたい。大阪ラーメンは初の大阪ラーメンですよ、これ。僕は甘辛醤油って書いてある。今日はね、本当はもっとね、これが時間かかるかと思ってね、簡単なもんにしちゃったの。焼肉とかさ、そういうもんにしちゃったのね。そんなに時間かかんないですね。1時間ぐらい立てられちゃったんで、とりあえずね、飯食ってちょっとゆっくりしながらっていう感じかな。初めのさ、同士でやった時なんかさ、えらい時間がなくってね、時間がねえって思ってたんだけど、今回逆だね。時間があるよーっていう感じですげえ贅沢な感じがします。慣れって必要だよね。なんとなくさ、このワンポールもうまく立てられたっていうかさ、これ慣れるとこっちの方が早いかもしんねえ。
畳むのはあれかもしれない、時間かかるかもしれないけど、そうまだね雨がね止んでないんですよ。だからねちょっとねでね、今日やるやつラーメン待ってる間にこれを、キャプテンスタックの焚き火台、こっちか、こっち、を送っていただきましたね。でここに送り状のとこにメッセージが入ってたような感じでございます。なので、今日はこれを使ってですね焚き火をしたいと思います。送ってくださった方ありがとうございます。でこの間ほら焚き火台がボコボコになってたからさ、それでね、送ってくれたんだと思いますけども、そう雨なのよ、まっちゃん。めっちゃ雨が降ってんのよ。大阪も雨？ただね止んでくるはずなんだよね、もう。なのでこれから雨が止んできたらこれで火つけようかなということで、よしもういいだろう、もうできたということで、もう3分経ったよ。では大阪ラーメンいただきます。なんかねこんな感じ、見えないか、これ横にするとベチャベチャってかぶれちゃうからね。ではいただきます。そう、以前のはねバーベキューグリルとかって書いてあった。あ、コタコさん、コタコちゃん、こんにちは。こんにちは。ラーメン食べててください。せっかくだからちょっとはい、お差し入れです。差し入れ、ありがとうございます。もうちょっと早く分かればキッチンキッチンペーパーちょうどスーパー出ちゃった。なんすかこれ、なんすかこれ、たくあんコーラって何？たくあんコーラってこれうまいんすか？知らない。知らないとか。たくあんコーラと、これ何？ジョージア。新商品で出てたので。新商品で出たの？持ってきました。それの。ありがとうございます。それがと、これと白いの。とあとお水と、あとはコーヒーを。ありがとうございます。すいません。いやちょっと雨だしって。そう、雨降っちゃってるからね。うちも椅子持ってコーヒー持って椅子持ってコーヒーもしたの？横丁で座ってようかなと思って。いや座ってくださいよ。まだまだビデオ撮らないですから。なんだか雨降っちゃってるからさ。椅子持ってきたんでしょ？椅子結構大きいんですよ。でかいの？じゃあ僕のところ出そうか。ちっちゃいのあるから。この辺にもう全然、じゃあこれちょっと取っちゃうから。ここだったら雨防げるから。いやすごいですね。じゃあ僕ラーメン食べていいですか？どうぞ勝手に続けてねいただいて。食べてる様子を見学してきますので。でもこれ夜寒くなるよね。かなり来るとかなり寒くなるよね。なんかそんな感じです。ではちょっとラーメンをいただきます。なんか車がねえらい近い位置に止まったなとは思ってたんだけど。雨降ってるしとか入れてみたら止んでないし入れといた。そう、小田子さんとね旦那さんが今日お休みだったんですか、仕事？今日休みです。ちょうどよかったですね。じゃあ本当はね天気予報だと晴れになってたんですよ。何今日になってこんなこと。どんだけ今のところ今回6回目で、雨がほぼほぼ降らなかったのは前回大阪のみ。大阪は随分あれなんですよね、好まれてるみたいですよね。そう大阪はね天気良かったですよ。あそこ通れた？入り口のところ。もう全然普通。そうだよね。これが通れれば。こういうワイドだからね。でもこれが通れるからほとんどの車通れるんじゃないかなと思って。よっぽど下手。でも結構こすった後あるでしょ、あそこ。多分切り返し多く見ちゃったんでしょうかね。でもあそこ切り返すほどでもないんだよね。よいしょ、来たぞ。ここの曲がり方だけ前気をつけながら。よっしゃ。ほらニートキャンプ場見えてきた。ここに溝がある。1個。目的地に近づきました。案内を終了します。
ここまでの所要時間は10時間ちょうどです。10時間って、まあ昨日はずれてからだから速度な。変化の少ない安定したアクセル。若さん儲けさせたけど。さあ、ここでございます。あれこれでいいんだよね。ここでいいんだよね。なんか岩田さんって標識ついてんだけど。でも、キャンプ場って書いてあるよね。これ岩田さんで、岩田さんちお邪魔すんのこれ。岩田さんってなんか標識ついてるよ。いいのかな。なんか勝手に不法侵入とかならないよね。でもキャンプ場だもんな。加湿器さん、受付は普通ので、留守番さん、L200 のワイドです。ゆきちくんさん、岩田さん到着。ここか。ちょっと待って、止まれ。リスクさん、岩田さんち、〇〇、20歳の若造さん、わかんなきゃ聞けばいいよ。ちょっと受付してくるわ。よいしょ。なんかいい感じのおじちゃんだったよ。薪とりあえず3つ買ってきました。こっちの薪の方が全然ちゃんとした薪だった。薪っていう感じの薪だった。薪まで入れて今2660円払ったのね。薪3つ買ったんだけど、それであれ自体はね、キャンプ料自体は1人いくらだ1000ちょっとじゃないかな。入場料いくら、1人いくらっていう感じの。あとテント張っていくらみたいな、なんかそんな感じだったよ。1000円いくらだね。狭っ。安い。ここも猫出んの？また猫に餌取られるのか？飯取られるのか？でもなんかすごい人の良さそうなおじちゃんだったよ。うん。まああそこの第一印象で結構決まる時あるもんね。であとはどこ止めてもいいみたい。だからちょっとありゃ車来ちゃった。うん、着いた今なんとなく。で炊事場を抜けて、あとは好きなとこでやってくれって言ってたな。好きなところで。あ、結構あれじゃんね。広っちい感じじゃんね。進路キャンプ場。どこでやろっか。雨がね、まだ外降ってて、ただ夜になると止む予定なので、今のうちから、この細い木をね、作って、準備しておかなかと。雨が止んだら一気に、またこの、ファイヤースティックで火をつけちゃうよー、みたいな感じでね、今のうち準備しておきます。雨止むでしょ。でね、おかしいんだよ。このさ、iPhone でさ、Yahoo の天気で見るとさ、この地区がね、曇りになってんのよ。曇りになってんだけど、僕んとこの上だけ、雨が降ってるんです。これおかしいでしょ、どう考えても。別にね、僕が雨男じゃないのよ。で、このね、今回ね、スーパーみたいなところで、木を買ってきたんですよ、薪を。でも、今までの広島産の薪ちゃんとか、それから富山でね、ヒノキの薪とかもらったでしょ。あれもう全然質が違うの。だから、あの時すごいさ、こう、バルにグワンやってたのが、もう全然、もうこうやってね、軽く叩くと、パッカーンって、ほら、割れちゃうんだよ、これ。これさ、こんなに薪でやっぱり違うんだね。だから多分これ、つけると、あっという間にね、燃えてなくなっちゃうんじゃないかということで、いやー、軽いもんね、木がね。なんかね、こういう細い木も入ってるし、こんなのすぐあれでしょ、なくなっちゃうでしょ。もう、これナイフで割るとかそういうレベルの問題じゃねえよ、これ。やばいっす。ちょっと待って、18時から24時 60%？ じゃあダメじゃん。全然ダメじゃん。何そのアジサイさんのそれ、新藤キャンプ場の周辺のって、
僕のところの iPhone ヤフー天気だと月マーク出てんだけど、月マークどういうこと？より一層ひどくなったってこと？なんかひどくないですかそれ。いやでもさっきのコタコさんが結構声でかいよって言われた時はびっくりしちゃったけどね。俺そんなに声でかいつもりなかったんだけど周りまで聞こえてるよって言われちゃったからさ、これやばいね。それひそひそやんないと。ひそひそいっちゃう。ひそひそまたファイヤースターターつけちゃうから今日も頑張っちゃうよ。でこれでファイヤースティックってやつを作るよ。キュッともうすぐに火がつくようにね。この細っこい火じゃやらけえこれマジで。何これめっちゃ柔らかいんですけど。落ちた。あれ落ちたやつは溜めとかないと。そうか、長っぽい板。さあこれだ、これにこうしてこれをこうね、すぐ火がつくように、あっという間に火がつくように。やべ、なんかさ、なんだろうね、この雨が降ってる感じ。ちょっと気に入らない。僕ちゃん気に入らない。もふもふースウェーデントーチ。スウェーデントーチってあれでしょ、真ん中十字に切ってくり抜いてそこで火燃やすやつでしょ。ちょっとあれだな、電気つけるのだんだん暗くなってきたな。やばいよ、暗くなってきたよ。おい、電気必要。ちょっと待ってねえ、これをこうしてこのねふわふわの中に一緒にして、これで火つければいいんだよ。これで火つけて、この木ごとあの中にぶち込めば OK じゃね。そう、訪問ならね、本当に大変だよ。こんな風にさ持ちながらさ、こうやってできないじゃん。なかなかこういう風に広がらないもん。これ軽いから、このなんつうの、切れそうで切れないところの狭間がさ作りやすいじゃん。これはもうあれでしょうよ、簡単でしょうよ。これはやばいよ。で柔らかいからこうキュッてひねって、こうキュッとひねってもそう簡単にね、落ちないというかね。これはねやりやすいよ。やっぱりあれだね、ああいうの知ってると経験だね。経験は豊富な方がいい。なんだ、まあこういう木なら簡単だよね。だからこういうのを着火の時にこういうの使えばいいんだよね。いざ火がついたら、ああいう広島産のマキちゃんとかをこうガスッと入れて模していくと。そうもうなんかね、分かった。あそこのねとこでね、パッと見た時にこれすぐ終わるなと思ったもん。これでいいでしょ。これでクロスどうすか。クロスでこっち側に下にね朝入れてますから、これでがっつり燃えちゃうんじゃないの。これいっちゃうでしょ。これちょっと半分に割りたいな。ここな割れないから、さすがに簡単に割れたし。でも同志の時これだった。こうやってね簡単に割れてた。そういえばうりゃーとか言いながら割ってたもん。そうだ、同志あれでもあの時は感動できてたのにね。やっぱ経験って恐ろしい。こうやって経験を積んで大人になっていくのね。そう、だんだんねこういろんなことができるようになってね、欲深くなってくるよね。これ絶対つくだろ。これはつくよ。これつかなかったらおかしいよ。いやこれから僕ね大人になるのクマも僕はこれから大人になるんだよ。火はつけたいでしょう。今のうちからこう準備をして、で雨がちょっと弱まったら一気に火ボーボー焚いちゃおうかなという計画をですね今立てて、こうやってね火をつけてるわけですよ。
46歳とか書くなよ。違う、26歳だから僕は。ねえ、違うよ、それ。年齢違う違う。僕26歳。ピッチピチですよ、ピッチピチ。よいしょ、よいしょ。ほら。こんな簡単にできるもんなの？やっぱあれだね。木だね。木だよ。これは木だ。よし、これもこの辺に。もう火がどんどん燃え移って一気に、これつくよ。で、この上に、ここに、まだやまねえかな。もうやむかな。ちょっとこれほぐしていくか。もう暗くなっちゃうし、あれしないと、この焚き火台開けないと。ハゲ好きもしかして。やだ。惚れるなよ。ハゲちゃんです、僕ちゃん。何あれって。ハゲはでもね、なかなかいいんだよ。僕がね、こうね、髪の毛をね、こう、刈るバロメーターはね、寝癖がついてきただから。ハゲ大好き。あら、奇遇だわ。僕、ハゲ。ねえ、剃っちゃってるよ。もう何年？ハゲ歴16年になるかな？ 30 からだから。もう今更ね、髪の毛あったら邪魔くさいよ。ハゲではなくクソ坊主。まあ厳密に言えばね、クソ坊主ですよ。インターネットクソ坊主と呼ばれて。今更だって、もしさ、僕がさ、今更さ、どうもーとか言ってさ、これロン毛だったらどうする？気持ち悪いだろ、マジで。その方が気持ち悪いよ。よし、できた。ほら、ファイヤースティックと、フェザースティックと、この麻紐のコラボレーション、絡み合う二人。さあ、そろそろ火つけたい。雨どうなってる？雨。ちょっとファイヤー、雨さんが降ってなければ、ちょっとこれ、やべえな。ちょっと降ってっけど、やるか。もうやるべ。さあ、辺りは暗くなってまいりました。焚き火やりたいんですよ、焚き火を。ただね、雨がね、若干強くて、で、これから、さらになんかね、強くなってくんだって。僕がさっきね、天気予報見た時には、曇りマークで、これから月マークが出てたんですけど、なんか今変わって、またね、雨マークになっちゃってるらしいんですよ。もう 60% 降水確率ということで、これはいかんと。でもやっぱりここに来たからには焚き火がしたい。そして、もうね、このテントの中で作っちゃいましたよ。このフェザースティックと、から麻紐ほぐしてね、さっき、キャスしながらね、作ってましたけども。で、今日ね、なんでそこまで焚き火が1でもしたいかというとですね、実は今まで使っていた焚き火台が、結構ボコボコになって、もう歪んでたんですよ。そしたらですね、こちら、このキャプテンスタックの、焚き火台をですね、送っていただきました。本当にありがとうございます。ね、なので、これをですね、今日は使って、意地でも焚き火がしたいということで、このテントの中でですね、まだ、このね、焚き火台を組み立てて、で、ちょっとしたタープの下で火をつけて、それでですね、表に出して、一回火がついちゃえばね、あとはついていてくれるんじゃないかなということで、もう辺りも暗いしね、寒いしね、やっぱ火が必要でしょう。なので、中から出てきたのは、あれなんだあれ段ボールはもうあっちいっぱいで、あれこれが上に乗せる網か。まあこれで上でね、何かする、焼いたりとかバーベキューするときにはこの網を使うと。だから僕は焚き火鑑賞用なんでね、鑑賞するだけで、これが出てきて、結構そんな大きくはないんだね。大きいんだ。このぐらいの大きさがあります。で、これと、それからこれを受ける、これが受けるかな？キャプテンスタックって書いてあるね。だからこれの、こういう風にして、あとなんかもう一個出てきたな。これが、なんだ？これケースですね、ケース。カバーか。あれ？なんかここにも鉄板出てきたぞ。これどうすんだこれ？鉄板何すんだ？
これを、あ、わかったわかった。これここに入れて、違うな。あれ違うな。あれはまんねえな。これ逆だ。これこうだべ。こうだべ。こうして、こういう風に置いて、よいしょ。こう置いて、こいつを上に重ねて、あれ俺見えなくなっちゃった。見えなくなっちゃった。見えなくなっちゃった。僕、もう鉄板を下に引いて、よっ。下に引いて、そういうこと？こういうこと？あ、こうだ。下に引いて、からの、ほい。この、上の、を乗せれば、OK という感じですね。上から見るとね、よっ。ちょっとキャスの皆さん待ってね。はい、上から見るとね、こんな感じ。上にこの網を乗せて、多分これが炭の受けだろうね。で、下が灰受けと、この鉄板が、いう感じになってるんじゃないかな。これでね、一気に火をつけたいよ、と思っていたら、また表が、バシャバシャと、すごい雨音です。やばいこれ。火つけらんねえかな。やべ、また雨いっぱい降ってきたんだが、バシャバシャ。マジか。聞こえる？マジでまた雨いっぱい降ってきたんですけど。どうする？これ。焚き火できないじゃん。参った。めっちゃ雨降っとる。どうしよう。同志だけに。どうしよう。てんてん。てれれれれん。てれれれれん。やべ、ここまで作ったのに。ああ、崩れちゃった、崩れちゃった。ここまで作ったんだよ。しかも。さすが雨男とか。ちょっと声出すか、もう。すごいね、今ね、このままの流れで、表行って火つけようとかと思ったの。したら、これさあ行きましょうって言おうとした時に、バシャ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 ってまた降ってんだよ。これやばいだろ、絶対。どうする？どうしようか。もうダメだな、こりゃ。いやー、焚き火をね、しようと思ったんだけども、雨がひどくって、焚き火ができないので、しょうがないんで、飯を食べようかなというふうに思うんですけど、かなりね、こう外が寒くなってきました。やっぱりこれからね、冬に向かうにあたって、どんどんこうテント泊も寒くなって、冬対策がね、結構必要だなと。吐く息がね、かなり白くなってたんですよ。もうね、寒くてね、やっぱもっとジャンバーとかね、なんかこう、ジーパンじゃなくてね、いろいろ持ってくればよかったなと思ってるんですけども、なんかね、車の中にあったかな。あれがあるわ。ちょっと待ってて。この舞台裏だよ。動画を撮って登場するまでのシーンの舞台裏をちょっとお見せしております。今こうやってね、来て、こっから登場シーン入るから、ちょっと待って。よいしょ。